それじゃあ龍羅くんお願いします。はい、スタート。いやタイピング遅すぎやろ。お前なんでやっとんねん。うるさいうるさいうるさい。寿司食べたことある？ないでしょ。いや、こんなんしなくても寿司食えるのよ。なんでほら600円もマスカかかってこいや。そんな言うなら見せてもらおうか。はいや余裕なんだよ。しっかり見てください、僕の指使い。すげえ。さあ来いや。なんか40皿うまくてつまんない。まだいけるぜ。すごい。あんま変わんないよ龍羅と。100倍ちゃうわ。